シルバーレイクフレアですね。ローズボール来ました。今日はアメリカのフリーマーケットで買った古着を使ったスタイリング第2弾です。販売もあるよ。第2弾です。はい、はい、アメリカのロスのフリーマーケットで買った古着を使ってスタイリング、うん、はい、そしてその中に販売するアイテムがあります。はい、はい、なのでそれの第2弾ですね、うん、はい、まだあるんで。そうだね、はい、でこの前第1弾でやったのとは違う、またこれいいでしょうっていうやつもあるから、うん、はい、それをちょっとスタイリングで紹介したいなと思いますんで、うん、早速いきますかね。行きましょう。はい、じゃあ行きましょう。おーい、はい、まず一つ目です。はい、はい、一つ目は、ディッキーズ874に、うん、スウェット、うん、メッセージ系のね、はい、にダウンベスト、うん、ちょっと薄い系のダウンベストはね、うんうん、を合わせた感じかな、はい、まあ、春こんな感じがいいよね。そうだね、うん、色味もなんかいいし、うんうんうん、で販売するのはこのスウェットとこのダウンベスト、はい、うん、はい、でこれもメイドイン USA、うん、で結構薄いから、うんうんうん、春結構使いやすいんじゃないかなっていう感じ。キルティングね、はい、であとはこのスウェットですね、うん、それめっちゃいいね。これもメイドイン USA のスウェットにプリント、うん、ラバープリントですね。これもね多分ね使うたびにね多分ね割れてくると思う、もっと、うん、そうね、うん、いい感じになってくると思う。これも後ろも、あ、後ろも入ってんだ。そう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 、あ、サイズ感も結構いいでしょ、うん、ね、これはね、なかなかいいよね。かっこいい。ちょっと俺これ欲しい、売りたくないもん、マジで。俺そのダウンベストもマジでいい。この格好マジで俺もうほんと普通にしたい。これいいよね。あ、まあ、なので、まあ、今回も第1弾と同じく、うん、もう自分がマジで着たい、もう着るだろうみたいなやつしか買ってきてないんで、うん、はい、こんな感じですかね、はいはい、まだあるんで、はい、次のスタイリングいきますか、はい、はい、2つ目です、はい、2つ目は、うん、ジップパーカーにナイキの T シャツ、はい、でリーバイスの517っていうスタイリングですね、うん、まあ、アメカジですね。あ、そうね、はい、でこれね結構スペシャルだよ。ナイキの T シャツさ、うん、これ黒染めなんだよ。そうだね、ステッチが残ってる、ね、そうそうそう、ステッチ残ってて、で色変色してるでしょ、うんうんうん、で多分これもともと木グレーとか多分そんなんだと思うんだけど、そうだ、ね、リブもなんかねちょっとやっぱこう木感が多分ちょっと残ってるから、そうだね、うん、だと思うんだけど、まあ、わかんないよね。この感じでトリムティーみたいになってるじゃ ん、うんうんうん、この感じはすげえかっこよくて、でまあ、あとジップパーカー、うん、これもメイドイン USA のスポーツウェアの XL なんだけど、うん、多分これタンブラーで結構多分丈が短くなってる、短いね、ちょっとね、そうだね、だからちょっと俺は短いなっていう感じなんだけど、うん、でもこれ多分全然着れる人いっぱいいると思う、うん、そうだね、これ幅は結構ある、相当いいね、いやめちゃかっこいいよ、うん、でこのさファスナーの長さは変わんないから、うん、タンブラーではこの波打ちが結構かっこよくて、そうだね、
これをあえて出す人もいるからね。そうそうそう。でちょっとね状態はねやっぱねちょっとねダメージあるけど、うん、まあ、この辺切れてたりとか、うんうん、まあ、ちょっとここ穴あったりとか、うんうん、あるけど、で雰囲気がマジでいいから、うん、色の雰囲気とか、こういうジップパーカーはなかなか多分探してもないから、うん、この辺のねこのちょっとこうなんかネイビーからちょっとブルーなんかパープルみたいな感じで汗でく感じがマジでいいから、でこの袖もねリブだからこの色なのよ、黒に対してちょっとパープルみたいな感じになってるから、うん、これね結構いいと思うよね。これナイキの、ここもいいね、そうこれメイドイン USA のナイキの T シャツ、うん、だ結構古い L だね。そうで L サイズ、うん、L サイズなんだけど染めてる割に全然縮んでないっていうか、まあ、多分でかいんだろうね元々が、だから全然いけるサイズ感、うんうんうん、これいいよね、いいよね、これマジ見つけた時めっちゃテンション上がってかっこいいみたいになって、色合いも最高だね。そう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 、この肩のこのステッチがさ、うん、残ってもいいっしょ、ね、うん、チェーンステッチね、このタコバインダーっていう感じですね。はい、はい、売るのはだからこのジップパーカーと T シャツ、はい、っていうことになりますね。はい、はい、まだあるんで、はい、はい、じゃあ行きますか。はい、はい、3つ目です、はいはい、3つ目のスタイリングは、まあ、ランチャーにスエードのシャツ、うん、ブラウンでインナーが赤、うん、販売するのはこの赤の T シャツ、うん、やっぱね赤入れるとやっぱいいねなんかやっぱ赤いいな、うん、ブラウンと赤の合わせいいよ、ね、ブラウンと赤いいよね、めちゃくちゃいいと思う、ね、このスタイリングしてみてさ、うん、すごい合うなと思って、かっこいい ね、うん、これ T シャツもなんか雰囲気いいじゃん、うん、これめっちゃいいと思う、ね、いいよね、うん、ちょっと汗た感じの、まあ、これ天地ステッチだしね、うん、でこれね脱ぐと後ろにもお店だね、多分これね、そうだね、バーガー、あーかわいいでしょ、うん、ジャックっていうお店なのかな、ね、めっちゃいいな、いいよねこれ夏はこれで全然いいじゃん、ね、そうだね、でもなんかさそのインナーに使うにはさ、うん、ちょうどなんかいいというか、この汗た赤ね、そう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 、でこれねシャンブレシャツとかも合うと思うんだよ、この汗た感じの赤に絶対合うだろうね、そうちょっと迷ったんだけど、うん、シャンブレシャツか、うん、まあでもやっぱなんかブラウン合わせの感じが結構かっこよかったから、うん、かっこいいと思う、うん、そんな感じでスタイリングしてみたんだけど、うん、まあ、なのでちょっとアクセントに使えるこのね赤の T シャツっていう感じかな、うん、なんかちょうどいいロゴも、はい、ね、うん、この感じがね、まあまだあるんで、はい、次いきます、はい、はい、はい、3つ目はチェックのシャツ、うん、ネルシャツですね、はい、プリントネルのチェックでフェードの T シャツ、うん、でランチャーのネイビーですね、うん、やっぱねこのシルエット俺落ち着くなまあ一番似合うよね俺このシルエットこれで毎日いいのかもしれないと思い始めるよねっていうスタイリング、うん、で販売するのは、はい、このチェックのネイビーと、うん、フェードの T シャツ、そうブラックのね、うん、黒フェードの T シャツも俺らが大好物なやつ、もう無地、しかも何枚も持ってるよ、そうそう何枚も持ってる、この無地のフェードで、これねめちゃくちゃいい感じだよ、うん、このフェード感で、あとこっちのシャツの、うん、これもめちゃくちゃいいんだよ、この質感もネルのこのちょっとこうダマになってる感じとか、うん、まあ、あとはこの色味だよね、やっぱブルーとこのさ黒のさ、これめちゃいいよね、うん、でこっちはそのもう本当あの色味とか柄重視で、うん、これも USA じゃなかったんだけど、そうなんだ、これはでも着たらかっこいいでしょと思って、うん、でこれは買った感じ で、うん、であとこっちがフェードの T シャツね、うん、でこれはねもうタグ切れちゃってるけど、うん、多分 USA だと思うこれは、うん、おそらくめちゃ降ってきたな降ってきたね、雨がめちゃ降ってきたやばそうで、これ脱ぐとこんな感じ、あ、本当だ、いいね、いいでしょ、めっちゃいいよ、フェード感めちゃくちゃいいよ、ね、あっていうスタイリングですよ、うん、はい、ちょっとやばいな一回逃げよう、雨宿りしようか、はい、ちょっと次のスタイリングやりますよ、はい、
5つ目です、はいはい、さっきの3つ目って言っちゃったんだけどさっきの4つ目だったそうだね、うん、これが5つ目、はいはい、で5つ目は、シンプルに白のダブルに、うん、に、黒のニットっていう感じのシンプルな合わせですね、うんはい、で販売するのがこの白のダブルニー、うん、これダブルニーなんだけどなんかディテールがペインターで、でメイドイン USA なのこれ、うんうんうん、真っ白なんだよ結構これ素材ダックじゃないでしょ。そうツイル。ああそうだよね。だから結構ね履きやすいと思う。あの硬くない全然、うんうん。だからこれね結構珍しいよ。古着は全然見ない。いいやんこれ。ね、うん。これいいよね。サクにはちょっと短いんだよ。そうで俺にはちょっと短いんだよ。で34の30表記がなんだけど、うん、結構多分ね切ってんのか短いんだよね俺には。2、3センチ切ってんのかな。うんかもしれない。からちょっとやっぱ短いから、うんまあ、なのでこれを販売しますと。USA いいね。USA いいよね、うんうん、USA のカーハート自体がさないじゃん、ね、全然高いしね。ねえなので、まあ、これ、うん、好きな人いるんじゃないかなと思うので、はいはい、という、5スタイルで、うんいろいろ販売するものを紹介しましたと、うん、でこれ以外にもあるんでその第2弾で そ,、ねうん、それはもうウェブサイトの方に、うん、サカンドサッシーズストアに、うん、概要欄に貼ってあるサカンドサッシーズストアの方に行ってもらえれば、はい、商品画像と、まあ、着用画像があるの で,、うんでまあ、そこにサイズも詳細書いてあるんで そ,、ねまあ、それ見ていただいて、うんでまあ、あとタグのアップとかねそういうのも写真撮っとくんで、はいまあ、なので、まあ、本当にその俺がもう着る、うんことをもう考えて、はい、もう普段俺がもう着てるようなもう自分が買うならこれみたいな感じで買ってきた古着たちなので、うんねうんまあ、もしよかったらあの、ね、これ共感してもらって、うん、あいいねって思ったら買っていただけたらいいかなと思いますんで、はい、という今日は、フリーマーケットで買った、もののスタイリングでした、はい、でした。雨降ってきたな。